川崎に停まります。繰り返しのお知らせでございますが、台風による設備故障のため、武蔵小関駅を通過します。新川崎駅までご利用されますと、徒歩で南武線の鹿島田駅までご利用いただけます。鹿島田駅から武蔵小杉、上りと立川方面の南武線にご乗車いただけます。乗車ありがとうございました。まもなく武蔵小杉、失礼しました。新川崎到着です。お出口右側です。新川崎の次は横浜に停車です。まもなく新川崎に到着です。